都議津の港から浦上街道を歩いて終着点になる長崎市の西坂を目指している松尾汽車。浦上街道は3里12キロの道のりです。ここから左に入ってください。途中道があるけど、街道には道筋を示す看板が設置されています。標識によるとね、こう分かれてるじゃないですか。こっちなんですよね、標識が。でもね、俺こっちじゃねえかと思うんだよね。なってるんだけど、設置されている看板の通りに進むと住吉神社がありました。はい、じゃあ行きましょう。住吉神社の前から歩いて行くと建物があって突き当たりです。何も案内もないでしょう、ここね。こっちはアーケード。そうそう。商店街のアーケードとは反対方向に坂を登ると看板があります。一応こっちだっていうことになってるんで、こっち行きましょうかね、はい、西坂方面。道はしばらくまっすぐです。昭和町通りを越えて商業施設の千歳ピアの裏側を歩きます。いきなり出てくるんですよ。長く出てこなかった看板に従います。この上りが最後の上りかな。今回の急な坂が見えてきます。お、結構急ですね、ここ。松山ちゃん、ここが一番の頑張りどころだから。ねえ、今日の難所。ずっと下りっておっしゃってましたけど、やっぱありましたね。じゃなきゃ。じゃなきゃ。ほぼ言わなかったけど。ほぼ。小高い丘の上を目指して、急な坂を登ります。松山さんズボン、垂れすぎや。めっちゃ降りてる、落ちた。で、ここに街道の印があって、こっちにいてくださいと。歩いて行くと墓地が見えてきました。こうやってきたらこっちですよと、ね、書いてますね。丘の上には多くのキリスト教徒のお墓があります。今までずっと来たとこって、はい、ずっとあの大村藩なので、はい、で大村藩といえば、ね、あのキリシタンじゃないですか、はいはい、戦国時代に当主となった大村住忠は自らもキリシタンとなり、領民にもキリスト教を奨励しました。長崎の方までずっとあのキリスト教徒だらけだったんですよね。江戸初期の禁教令の後は一部の教徒は密かに教義を守って潜伏しましたが、明治時代に禁教が解け、キリスト教を信仰する自由を回復しました。この辺はもう当時から多かったところですよね、浦上っていうね、ところが。これ小高い丘からはこんぴら山が見えます、ね、こっちから稲佐山が見える。遠くには八郎岳山系も見えました。で、あの一番高いのが熊ヶ峰ですね。ね。この小高い丘の一帯を城の腰と言います。どこ？城の腰って片淵にもあるんですよね。はい、向こうの、 あの城の腰は、あの昔のお城ですよね。はい、地名からここにも城があったと言われています。小高い丘だから、お城作るにはもう絶好のとこじゃないですか。だって周り全部見えるんだからさ。降りましょう。さて、小高い丘からの風景を楽しんで丘を降りて行きます。で、ここ降りていったら、はい、あ、ここなんか来たことあるとかいう感じのところになるかもしれない。あ、頂戴、ああ頂戴の裏側の方、横っちょ。そう正面に見えるのは長崎大学の文教キャンパスです。
来たことあるの？ここ来たこと、こう歩いて来たことあります。住吉に抜けたことあります、ここから。あ、そう、なんで？いや、なんででしょうね。特に、多分普通に遊んでてだと思うんですけど。遊んでて。片方が違う。撮影した日は休日。親子連れがいました。顔隠してる。バイバイ。長崎大学沿いを正門の方向に歩きます。ずっと長崎大学。ゆっくり過ごす家族にたびたび出会います。いつも見てます。ありがとうございます。バイバイ。バイバイ。大学の正門がある国道が近くなってきました。こっちの通りが街道っぽいですよね。雰囲気っていうか、この道幅的な。さすがだね、うん。いや、街道ね、こっちなんですよね。そうですよね。うん、本当は。でもまあ、これに従って歩いてるので。近くにある看板は、今まで歩いてきたルートが街道だとしています。でこっち裏側見ても街道は向こうですよって書いてある、ね、今歩いてきた、ね、歩くと国道に出てきました。そこが長崎大学の正門だからちょっとだけ行ってみましょうか、ね、この辺に来ましたよっていう。少し歩くと長崎大学の正門があります。ちょっとさっきのとこ戻って、前の看板のところまで戻りました。街道こっちじゃなくてこれですよね、どう見ても。なんとなくの雰囲気でしか言えないですけど ね、 ね、こっちですね。そっちの雰囲気じゃないです、ね、それを検証するためにもうさっきの分かれ道のところまでちょっと戻りたいんだけど。うん、国道沿いに住吉方面に戻りました。左の方にずっと進めって書いてあるじゃん、ね、それがちょっとね違うんじゃねえかなと思って。疑問を感じた分かれ道まで行きます。そしたら先こっち側に、ね、行って、でも多分街道こっちなんですよね。歩いて行くと住吉の商店街に当たります。さっき向こう側の道をこう通っていって、はい、ね、正面に住吉神社があって、はい、ね、だからこう参道ですよね。商店街のアーケードを歩くといろんなお店があります。なんか昔はどんなお店がいっぱいあったんですか ね、そんな感じですよね。でもいいよね、こういうなんかなんとなく昔ながらの、ね、商店街。商店街の端まで歩いて行くと千歳ピアが見えてきます。この裏側のところを、ね、通っていったんだけど、そうです、千歳ピアを横に見ながらひたすらまっすぐ歩くと突き当たりです。さっき言ったのはこの坂をずっと登っていったんですよね、はい、でそこからあの城の越っていう、ね、はい、あのキリスト教 の、ね、あの お墓があって、一旦国道に出て歩き始めると左側に道があります、ねね、これ街道ですよ ね、 ね、やっぱほら佇まいが街道っぽいもんね、うん、国道から斜めに入る道を歩いて行きます。しかも裏通りやっぱ涼しいし長崎大学の建物が見えてきました。でここがさっきね、通ったところですよね。こっちから来たんですよね。こっちから来たんですよね。看板があったところまで戻ってきました。まあこっちが街道ですよ ね、まあ、向こうが向こうでさ、ね、そういうちょっと小高いところがあったり、ね、まあ、あの街歩きとしては、ね、あっちも別に悪くはないですよね。景色を見て、ね、長崎大学あたりまで来た松尾記者。次回は原爆にまつわる場所を訪ねて大橋を目指します。